東方神起、チャンミン、年内に入隊へ。義務警察に合格。韓国人気男性グループ、東方神起、チャンミンの所属事務所 SM エンタテインメントの関係者は7日、韓国メディアに、チャンミンが義務警察特技兵に合格した。年内入隊する予定だ、と明らかにした。先立って、チャンミンは義務警察に志願し、この日合格通知を受け取った。同じグループのメンバー、ユンホは来る21日に現役入隊を控えている状況。これにより、東方神起の二人とも、今年中に入隊となった。一方、チャンミンはこの日 MBC 新ドラマ、夜を歩くし、の制作発表会に出席した。このドラマで彼はイさん、イユン役を演じ、演技者としての才能を発揮する予定だ。夜を歩くし、は来る8日に韓国にて初放送予定。また、ユンホは現在、軍入隊前の最後の作品である SBS プラスウェブドラマ、あなたを注文します、を撮影している。